はじめまして、稲川祐介。じゃあ皆さんいきなりですけど、全部斉藤選手に習ってお願いします。わかんないね。じゃあ皆さんお願いします。どうぞ。さっきビジョンでね、挨拶は聞きましたけど、生で皆さんに挨拶をよろしくお願いします。はじめまして、皆川祐介です。4連勝おめでとうございます。皆川さんってそういうキャラなんですか？まだまだ険しい道のりですが、皆さんと一緒に J1 昇格を目指して頑張りますんで、よろしくお願いします。最後に今日足を運んでくれてありがとうございます。そして、応援歌作ってくれてありがとうございます。また今聞きたいです。皆さん、それは後でいろいろおいおいやります。まず皆さん、この3つのはどんな感じです？雰囲気は最高です。出場しましたけど、ドカベッシュというチームはどんな感じですか？いや、まだまだ自分は途中から入って、で、こうやって試合出させてもらって、まあ負けたらどうしようかなと思いましたけど、まあなんとかなんとか勝ててよかったです。皆さんのおかげです。じゃあ皆さん一瞬待って待って、斉藤光輝選手、復帰して2発目おめでとうございます。ありがとうございます。皆さんに一言お願いします。いや、まあ復帰してこうやって点取れたのも皆さんのおかげだと思ってます。自分はまだまだこれからなんですけど、もっともっと練習から全力尽くして頑張るので、引き続き応援よろしくお願いします。で、皆さん、ここからなんですけど、自分のチャンスを自分が指導してみんながついてくるっていうのをやるんですよ。まず斉藤選手の聞けば分かると思います。ね、コウキさん、その分かるんです、気持ちは分かるんですけど、お願いします。すいません、ぜひ。皆さんにやってもらいたいんですけども、これはまだ皆さんのチャントは正式には、皆さんのチャントは正式にはまだできてない。今日は即席だったんで、何しましょう。皆さん、何しましょう。横浜なら手を叩こう。じゃあ皆さん、横浜なら最後に笑おうぜ、さあみんなで手を叩こう、言っていただくとみんながついてきます。はい、横浜なら最後に笑おうぜ。それであとはメインの人、バックの人も残ってくれてますんで、一緒にやりましょう。一緒に大丈夫ですか？皆さん練習します、大丈夫ですか？愛してるよ横浜。横浜なら手を叩こう。